皆様こんにちは。このチャンネルはバンドメイドの一応名手がいろいろ個人的な意見や感想をつぶやいていくチャンネルです。今回は2023年9月30日に開催されました10スアニバーサリーツアー高松モンスターの球児に帰宅してきましたので、その模様をレポートさせていただきたいと思います。ちょっとどうでもいい話ですが、今日明日が高松松山ということで四国ラウンドと前回動画でつぶやきましたが、先週の岡山広島を考えるとこの4回公演で瀬戸内ラウンドって感じなのかなとも思いました。まあどうでもいいですね。それで今回の球児は結論から言うとレア曲祭りでした。高松ということで大阪からは十分当日移動圏内ですので、いつものように朝から高松への移動を開始します。新幹線で岡山まで行って岡山単身赴任時代に何度か乗ったマリンライナーで高松へ向かいます。瀬戸内海を渡るときが綺麗ですね。今回も昼前に高松駅に着いたので、まあ高松といえばうどん一択だと思い、高松駅前にあったメリケン屋といううどん屋さんで肉釜玉うどんをいただきました。なんかたまたま入ったのですが人気4位ってなってましたね。美味しかったです。フォト電っていうのに乗ってみたかったので、会場と予約したホテルがある河原町まで乗ってみました。とりあえずホテルに荷物を置いて会場を見に行きます。まだ早かったのですが、一人だけいらっしゃって挨拶し合います。この方とは次の松山でも仲良くさせていただきました。で、栗林公園行ったり、商店街をブラブラしたりした後、一旦ホテルにチェックインして、恒例の着替えとスマホ充電をします。もう明日から10月というのにめちゃ暑くて、やっぱり着ていった晩目 T シャツは汗だくになりました。それで結構すぐに会場の高松モンスターに向かいます。15時半くらいに着いたのですが、50人待ちくらいでした。恒例のくじも引きましたが、缶バッジ4つと、まあ普通の結果でした。またミサさん多めで、私のミサさん缶バッジコレクションがさらに充実しました。それでそうこうしているうちに入場待ちとなりますが、どこに並ぶのかなと思っていたら、駅の地下でしたね。50人ずつ並んで50人ずつ入っていきます。今回のチケットは A100 番と切れのいい番号でしたので、第2軍の最後尾で入場です。会場に入ると結構横幅が広くて、天井も低く奥行きも狭い感じで盛り上がりそうな雰囲気ムンムンでした。私は6列目の民著前くらいに位置取りました。海外のご主人様は真ん中の4から7列目くらいに固まっておられましたね。今回はお嬢様もおられました。私より背は高かったですが。ステージ後ろの幕はでかいリボンのマークに戻ってました。今回も入場が30分と短かったのですが、やっぱり少し入場に手間取って前に詰めてくださいと言われるのですが、すでに結構前はぎゅうぎゅうなので無理な感じでした。で、5分遅れくらいでお給仕スタートです。ちなみにぎゅうぎゅうではありましたが、この日も圧縮はなしでした。一瞬音楽が止んで SE が始まり、声援と手拍子です。メンバーが登場すると大歓声が上がり、安定のドミネーションで始まります。この日は会場の盛り上がりがいつもよりすごくて、もう最初からマックスパワーだったように思います。私の場所的に民著の前だったのですが、前に背の高い人がいたので民著はあまり見えず、逆にサイちゃんがよく見える感じになってました。なのでこの日はサイちゃんばっかり見る感じになったのですが、たまにミンチョが前に来てくれると真正面にミンチョが見える感じでした。ちなみになぜか今回は記憶が曖昧で、 MC の内容は場所が間違っていたり話が前後したり抜けたりしているかもしれませんが、ご容赦お願いします。次がグローリーですが、これもみんなノリよくジャンプも高かったように思います。特に私の左前にいたご主人様はノリノリで気持ちよかったですね。サイちゃんが煽って満足のサムズアップをしてくれるっていうのを繰り返す感じで進行していきます。次がアローンです。これまでのアローンではミンチョやアーちゃんをよく見ていた感じなので、サイちゃん見続けのアローンは少し新鮮でした。次がプレイです。最初にみんな前に出てきてくれるので盛り上がります。サイちゃんばっかり見てるので本当に結構目が合ったように思いました。シンガロングはもう会場の声しか聞こえないほどの盛り上がりでしたが、私の好きな小本さんのシェキバーでハンズアップを見れて聞けました。で、シャンブルズかと思いきやアンリッシュです。あれってなりましたが、このいつもと違う感じは序章でしたね。で、アンリッシュですが、サイちゃんの目を見てだんだんディディだんだん言えました。もうこの時点で汗だくで T シャツもタオルもびしょびしょになっています。ここで最初の MC です。お帰りなさいませ、ご主人様お嬢様、やってまいりました高松だったような気がします。話題としては、もうお月見も終わったのに暑いねからです。本当に暑かったですね。で、高松は4年ぶりということで、久しぶりだねって感じになりました。
この MC だったかですが、暑いということで、さえちゃんが小鳩がみんなにドリンクおごりますって無茶ぶりしたら、小鳩さんがダメダメというものの、焼酎は高いので水とか言いながら冷静に金額を計算しだしたのがなんか受けましたね。で、本当に暑かったので、まだ5曲目なのにさえちゃんも汗でマイクが滑るとか言ってました。ここで会場からミンチョ誕生日おめでとうって声が上がって、そうそうみたいな感じになり、会場と一緒にハッピーバースデーミンチョって歌うのですが、この時海外のご主人様お嬢様からミンチョの顔写真の仮面みたいなのが上がって、何々って小鳩さんとさえちゃんが驚いた感じになり、そのお面をもらってました。で、小鳩さんとあーちゃんがそのお面を顔の前にかざすのですが、小鳩さんは本当に白のメイド服なのでミンチョみたいに見えましたね。でも会場から肩幅が広いとかおでこが狭いとか言われてましたが、小鳩さん的にはおでこが狭いのは実際そうなので問題ないのですが、肩幅広いは間違いとのこと。それでケンガンアシュラのアートワークの件でいじられる感じになり、またサイちゃんから実写だろうとのツッコミがあったり、最近はマネージャーさんからもいじられるとかいう話をしてました。で、小鳩さん曰く、肩幅もきらめきも誇張されてるって言い張ってました。いや、肩幅は誇張されてないですよね。で、ミンチョがそろそろ大人なので、ミンチョちゃんじゃなくて、ミンチョさんと呼んでくださいみたいなこと言ったので、会場からもミンチョさんコールです。で、そろそろ行きましょうかということになり、ようこそバンドメイドの球児へで次セクションです。で、いきなり小鳩さんの隙払いみたいなやつとシャウトです。なんと、ホワイホワイホワイです。これは、以前の瀬戸りまとめの動画で、ホワイホワイホワイとユースはやらない感じですねとつぶやきましたが、ホワイホワイホワイやりましたね。すみません、見くびってました。これは超レアですよね。有観客お球児初披露だったわけですが、会場大盛り上がりで、なぜかみんなちゃんとシンガロングできてましたね。小畑さんの鳩の鳴き声みたいなやつもバッチリ聞けました。で、例のベイドラです。アイストリスイークリベンジですね。いつもはミサさん見てしまうのですが、今回はサイちゃんとミンチョ見てました。で、チューズミーです。手拍子とシンガロングとちゃんとがマックスになります。それで、I choose you で、サイちゃんは私の方に指さしてくれました。2列前のめちゃくちゃノリのいい銀髪の方だったような気もしますが。で、ここでサイちゃんが吐けます。次が新小鳩曲のブライテストスターです。私は広島で聴いていたのでイントロで分かりました。新曲を2連続の会場でやってくれるとは思っていませんでしたので嬉しい誤算です。誰かがおっしゃってましたが、確かにクルッポの曲的な要素もあるような気がしました。そのまま From Now On です。ミンチョが真ん中のお立ち台で演奏している時の超集中状態が見れました。ここで2回目の MC です。サイちゃんの盛り上がってるか香川で始まります。サイちゃんがこのお面の写真スタートオーバーの時だよねということで、もうだいぶ前だよね、いつだったっけみたいなことを言ったら、会場から2017年って声が上がり、なんでみんなの方がよく知ってるのみたいな感じになって、みんな晩明用の会があるんじゃないみたいな話になりました。でも、まあそういうもんかって納得してました。でも、スタートオーバーは2018年なので、会場から訂正が入りましたね。でも、どっちでもいいかみたいな感じになりました。で、スタートオーバーということで、そのお面の写真は例の指が見切れるように作られてたのですが、サイちゃんがお面の下から指を見せようとするので、太田さんが、それは P だっぽって感じで手で隠すのですが、サイちゃんは人差し指を立てていたというおふざけをしたり、そのお面で仰ぐと涼しいということで、会場に向けて仰いでくれたりしつつ、ご当地 T シャツの話に移行します。会場からは、釜玉うどんとか、釜バターうどんとか、他にもいくつか声が上がったのですが、サイちゃんは全部正解って笑ってました。白地なので当然うどんだよねって話になり、じゃあロゴの縁の緑はって聞いたら、会場からはネギとかすだちとかの声が上がり、サイちゃんはすだちって感じになってましたが、まあ正解となりました。実際はネギのようです。で、ロゴの黄色はで、卵とかレモンとかバターとかの声が上がり、すだちにレモンってどんだけ柑橘系入れるのってサイちゃんが笑ってました。またみんな正解と言ってましたが、本当は添加数らしいです。で、白地も普通の白じゃないんだよとサイちゃんが言って、ちょうど最前列に白のツアーティーとご当地ティーを着ているご主人様が並んでいたので、こうやって比べるとわかるよねって感じで、うどんホワイトだそうです。本当はバニラホワイトという色らしいですが、うどんホワイトだということで納得するようにとのことでした。で、なんかミンチョがサイちゃんの後ろというか横でもじもじしていて、サイちゃんには笑顔を見せるのですが、コートさんには真顔になるというやりとりがあって、ミンチョが小声で、
調子に乗ったとか言い出しました。ミンチョさんと言わすのは調子に乗ったとのことで、最終的にはミンチョちゃんでもミンチョでも、何でもいいということになりました。この時のミンチョはなんか可愛かったですね。で、後半戦いけるかで次セクションに入ります。それで最初何が始まったか分かりませんでしたが、なんとユースです。まさかのまさかです。これはウルトラレアですよね。ホワイとユースはやらない感じですねとつぶやいた私は、まだまだバンドウェイドの何たるかを知らないひよっこでした。ハードなのになぜか爽やかな曲で大好きですね。いや、貴重な体験できました。次がモラトリアムです。これも盛り上がりましたし、やっぱり声出す体力が限界となります。で、限界となったところでメモラブルですね。この順番は最高です。考えてくれてるなと思います。続けてミラージュです。前回の広島と同じ感想になってしまいますが、本当に暑い会場に涼しい風が吹くような感じになりました。今回はミンチョがリフ弾いてるところもバッチリ見れました。で、岡山広島でもやったマッチレスガムです。サイちゃんじっくり見て堪能しました。この曲はサイちゃん見てるだけでも十分な満足感があります。それで次がなんとターミンオンです。これも以前のこれまでの瀬取りまとめの動画で、あとクラングとターミンオンですね。これやりそうな気がするんですけど、とりあえず今まで1回もやってませんし、私も聞けてない形ですが、どこかで聞けたらなという思いですってつぶやかせていただいていたので、聞けたやんって感無量でしたね。私の大好きなジャスビガンブリギンナウも堪能できました。続けてダイスです。ターミンオンの興奮冷めやらない感じでしたが、これも会場ノリが良くて、ステージ会場一体となって盛り上がります。で、ドラムソロつなぎからヘイトです。ヘイトではサイちゃんが他の曲にも増して本当に全力で歌ってる感じが見れました。バンドメイドを初めて知った時から思ってるんですが、サイちゃんの全力で歌ってるところが大好きなんですよね。で、一方小鳩さんはギターバトルの時にミンチョの面を顔の前にかざすという余裕も見せてました。それで最後の MC となります。この MC だったか記憶が曖昧ですが、サイちゃんからあーちゃんに、お前言うだけど小鳩に言いたいことがあるよなってあーちゃんに話を振る感じになりました。で、あーちゃんがなぜか男前な感じの声で、小鳩、今日東京から新幹線でって言った時点で間違いだったみたいで、ドタバタっとして、いつもの指を立てるおまじないでなかったことになります。で、改めてあーちゃん曰く、小鳩、今日飛行機に乗り遅れたよなって言われて、なんでも自己渋滞で空港に着くのが遅れて飛行機に乗れなかったらしいです。小鳩さんはめちゃくちゃ焦ったらしいですが、そりゃそうですよね。でも不可抗力ですよね。で、おまゆということで、あーちゃんにも振られます。以前の福岡の時に同じようなことがあったらしく、その時の再現ということで、ミンチョとあーちゃんが寸劇みたいなことをしだします。もう飛行機出るのにあーちゃんがいないということで、ミンチョがあーちゃんに電話して、もしもしどこにいるのって聞いたら、あーちゃんは家でご飯食べてるよって言ったとのこと。で、ミンチョはパニックって、もう飛行機出るよみたいな感じになって、あーちゃんも、何々みたいにパニクるという感じに。さえちゃん曰く、本当にその通りで、パニクりやすい2人がめちゃくちゃパニクってたとのことでした。この寸劇はかなり面白かったです。ちなみにあーちゃんが食べてたご飯は納豆ご飯だったとのことでした。なぜそうなったかというのはあーちゃんが説明するのですが、飛行機のチケットが往復分送ってこられたので帰りの方を見てしまっていたとのこと。さえちゃんから往復分送るなんてそんなの当たり前だろうって突っ込まれてまして、それを聞いたマネージャーさんがチって舌打ちするという一幕があり、メンバーも会場も大爆笑で、あーちゃんは土下座する感じになってましたね。で、小鳩さんとあーちゃんが並んで改めてみんなに謝るという締めくくりでした。で、さえちゃんから大事なことを忘れてる、瀬取りのこと言うの忘れてるよ、こんなグダグダなことやってる場合じゃないってことになり、瀬取りの話になります。もう分かってたのですが、今回はレアな曲入れてますということで、まずホワイです。会場に初めて聞く人って手を挙げさせたら、ほぼ全員で、ホワイは有観客お給仕では初とのことで、そりゃそうだよねっていうことに。お給仕以外でも初めての人って手を挙げさせたら、最前列の方が手を挙げてましたね。で、ユースです。これも多分日本では有観客では初ですよね。ユースはサブスクにも存在していない曲で、そもそもレアだと言ってましたし、さっきホワイをそもそも知らなかった最前列のご主人様に再度聞いて、当然知らないということになってました。小鳩さんとサイちゃんが新曲と思った人もいたかもねみたいなことを言ってましたね。で、なんか小鳩さんは次ユースかって緊張していたらしいです。最近の曲では珍しいツインボーカルの曲なのでそうなったらしいです。
さえちゃん曰く、リハの時でも歌わなかったよなって言ってました。で、マッチレスガムとかモラトリアムもですが、やっぱりターミン4だという話になり、この曲はご主人様、お嬢様も好きだと分かっているので、何回も悟りに出ようという話になるのになかなか入れられないとのことでした。さえちゃんが説明してくれたのですが、作曲に阿久津健太郎さんが絡んでいて、ノリが独特とのことで、お給仕の流れとか会場のノリを計算すると入れにくくて、よし、ターミンを入れようってことで瀬戸りを考えてると、いつの間にか外れてしまってて、あれってなるらしいです。これでも結構ご主人様、お嬢様のこと考えてるんだよってさえちゃんが言ってましたね。いや、さすがです。でも今回やってくれたので、めちゃくちゃ嬉しかったですし、本当に待ってましたでした。それで当然ブライテストスターの話にもなりましたが、さえちゃんから小鳩の可愛さが出てる曲だよね、小鳩可愛いみたいないじりがあり、小鳩さんが照れるというなんか可愛らしいやりとりがありましたね。小鳩さんはそんなことを言われるの慣れてないって言ってましたが、さえちゃんはそんなことないだろうって言ってましたね。だいぶ昔もさえちゃんが小鳩は顔面が可愛いからいいじゃんみたいなことを言ってましたよね。で、レア曲多かったこともあり、会場から大パーツやってへとか、Decided by Myself やってとか声が上がったのですが、小鳩さんからみんな知ってると思うけど、さえちゃんは天の弱なので、言ったらやらなくなるかもよ、みたいなことを言ってましたね。確かにそうですね。皆さん発言には気をつけましょうね。で、いつものおふざけで、小鳩さんのイヤモニに聞こえる舞台袖にあるマイクで、あーちゃんとミサさんがなんか変な声を出していて、小鳩さんの気を散らしたりします。ミサさんは公には言ってはいけないことを言ってるみたいでした。あと、ここの MC だったかどうかですが、明朝が何かのお祝いでシャンパンを開けるとき、蓋をあーちゃんの〇〇に向けて飛ばしたと言ってました。〇〇はさえちゃんから NG が出ましたので、明確にはできません。で、さえちゃんのおまじないタイムは私たちの休憩時間とか、小鳩さんのいやいやお給仕での一番大事な時間とかの掛け合いとか、あれやこれやって、やっとおまじないタイムになりますが、恒例の今日が初めてのお給仕の人って会場に聞いたら、ほぼ手が上がらずで、じゃあ説明いらないっぽねっていうことでおまじないタイムが始まります。他メンバーは恒例ですが遊び始めます。で、小鳩さんはそれを無理やり無視して、萌え萌えと始めますが、結構いい感じだったようで、これまでとは違い若干順調に萌え萌えキュンキュンが進行しますが、やっぱり横やりが入って中断したりします。で、再開した時に会場が不意をつかれたのかあんまり声が出なかったみたいで、あれ急に小さくなったっぽって驚いて再度盛り上げます。ミンチョコールも出されて盛り上げていって、バーンねーで最後ズッキュンバッキュンドッキュンワオでミンチョちゃん大好きだったと思います。萌え萌えキューンで最終セクションに入ります。最終セクション最初がなんとアフターライフです。これも何気に珍しい感じがします。小鳩さんのシャウトはいつ聞いてもいいですね。で、フリーダムです。めちゃくちゃ盛り上がりました。2メロで小鳩さんが歌うときにミンチョが小鳩さんの目の前でほっぺたを膨らまして笑わせようとしてましたね。ミンチョのソロの時には小鳩さんがふざけてましたね。フリーダムは余裕があるのか自由度が増しますね。次はエンドレスストーリーかと思っていたら、ミンチョが前に出てきて激しいリフを弾き始めます。シャンブルズです。ここで入れてくるかって感じですね。それでエンドレスストーリーです。これもみんなめちゃくちゃ声出てましたね。さえちゃんも満足そうでしたし、ありがとうももらいました。で、さえちゃんのラストをもっと来いやみたいな煽りで、最後はノーゴットです。いつも通り完全に燃え尽きます。さすがにぎゅうぎゅうでかつ大盛り上がりでしたので、前の方の頭や肩に結構手が当たってしまいました。申し訳なかったです。なかなかいい位置だったのですが、ピックはゲットできずでした。まあ、そうそうゲットできるものではないですよね。お給仕終わりでドリンク交換しようとしたら、その上にこれまでの高松モンスターでのお給仕のポスターが貼ってありました。それにしても、まだまだ瀬戸りに出る曲を増やしてくるとは想定外でした。何曲やる気かと。ますますバンドメイドの底力を思い知りました。いつものさえちゃんのポストは、香川のみんな、お久しぶりだったね。今日も MC でくだらないことを話しすぎたよ。長え長え。先日、かなめちゃんのお誕生日だったからね、みんなと一緒にお祝いできてよかった。ありがとう、ありがとうって感じでしたね。で、ミンチョがお給仕終わり直後に、お名手様へのお便りを出してくれてましたね。そんなリアルタイムなものだとは知りませんでした。このお便りで、ついに明確に楽曲制作とレコーディングやってるって明言してくれてましたね。もう新アルバム確定です。ちょっと今回はレア曲だらけで興奮しすぎたのか、記憶が曖昧になってしまってまして、内容間違ってるかもしれませんが、ご容赦願いたいと思います。
翌日は松山サロンキティでのお休日となりますので、またレポートしたいと思います。今回は以上です。それではまた次回。